サルどもを侮るんじゃないよ。陸はメシーだと聞いた。光をたどるほどならば見えたのか、または猿が助けたか。
陸もここへ来たのか。この先は通れんな。火を灯せば何か手立てが見つかるやも。真っ暗だ。火をつけたいが、火の矢が役に立つな。何者かの踏みだ。
海だ。財宝の山、幾とせかけて集めた。お前が来ることは夢で見ていた。姿を見せろ。お前も欲するか、この俺の鎧を。そして猿神様の真力を。黒手の陸、生きておったか。いいや、一度死に蘇ったのだ、この闇の中。メシーであろう、勝負にはならんぞ。ああ、そうであろうな。一輪に別れを告げてきたか。猿神様、お導きを。
さて外へ出るか。その鎧、下にお似合いですな。在し日のリクを見ておるようだ。お前、伝承を聞かせるだけの男だと思っておったぞ。鎧をよこせ、楽に死なせてやる。証明して、この後リクのむくろにかけてやるんだ。好きにしろ、だが鎧はやらん。侍ごときが。たりとなるか、頼りとなるか。お、せっ。矢の的だな。背に向けて射ってやろうか。己はいずれ狂い死ぬ定めだ。ここで初めて酒を飲んだ。酒が尽きた。お前が取ってこい。はい、父上。陣、あまり離れるな。殿のご下次だ。足立殿、子守をするほど手すきなのですか。言うではないか。では大人と思って叱らねばな。
みな、今日はよくやった。私からも礼を言いたい。父君のご尽力です。海賊は父君を人斬りと。実に殿にふさわしいの。私も見習わねばな。ではこれにて失礼。酒を頼まれたのだ。ああ、ではこちらを。海賊どもの酒ですがね、お持ちください。お持ちいたしました。よし、座れ。さあ、お前も飲め。老頭とは祝わないのですか。老頭との間には隔てを置かねばならん。なぜ。悲喜は好機を乱すからだ。父上のために戦ったのに。それが奴らの務め。問答は無用だ。わしと地頭殿もそうだ。お主の母とも同じことを語った。あれの言葉は助けとなったな。私も恋しく思います。千代は思いやりと知恵のある女であった。あれが死んだ時、わしの何かも死んだ。母上との思い出はこの笛だけです。聞かせてくれんか。さあ、吹け。初めて父上に頼りとされた。初めて親子だと思えた。